こちらは13世紀の末にフランスのアンジュー家によって建てられたんですけれども、14世紀にはまたここでフランス系のアラゴン家によって買い取られまして、そして今のようにきれいに整備されています。海の前の要塞として建てられたお城です。正面、はい、カステルヌオーボ城です。新城、はい。そしてスペイン総督時代の大砲なんかも残されております。17世紀の大砲も中に残されております。ちょっと今工事中で残念なんですけれども、周り地下鉄工事なんです。これ長いことかかっています。これも全然進まないんです。そんなことな。チキンです。これは写真で見たルーボージュ。こちら左手の建物なんですけれども、ナポリのオペラ劇場です。車止まっております。サンカルロ、カルロ3世、1700年代の国王なんですけれども、このカルロ3世のために建てられたオペラ劇場です。そしてこちらガレリア、商店街、高級商店街、右手あるんですけれども、ちょっと短いちっちゃな商店街でしたけれども、そしてこちらプレビシート広場になります。王宮、この右手の建物なんですけれども王宮です。正面の建物ももともと王族のため の, 仕事場として建てられた王宮の一部です。この界隈はですね、王様のため の, 事務所、そして兼住居として建てられた建物になっております。このプレビシート広場を真ん中にしまして、もう一度ですね、ちっちゃい短い商店街ガレリア通ります。よくナポリの特集組まれた時に雑誌ですとかテレビで紹介されている場所です。左手ですね、この王宮 の, 一部になっていますですけれども、右手
の商店街です。地下鉄するのに遺跡がたくさん出る。遺跡だ。もちろん。遺跡です。こりゃ進まんわ。遺跡やろな。いやダメだろう。ちょっとここが城やったんやからなんか情報も違ったんじゃん。今度したすぐな。正面はあのちっちゃな船が出港するあの港なんですけれども、あの、まあ、ここからですね、高速船に乗りましたらカプリ島まで40分ほどで行くことができます。ベベデンロ港です。